皆さん、みっちゃん鉄道チャンネルです。今回の撮影記録は、愛の風富山鉄道と、高山本線です。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。動画が良いと思いましたら、チャンネル登録と高評価をお願いします。